なもこの学校のどこかにいるの？何人かは私には分からないが、君たちと同時に連れてこられた人間が数名この学校に確かにいる。やった、ナオミ、みんなも一緒だよ。持田君もきっといるよ。よかったね、ナオミ。だが会えない。この学校内は確かにいるが、存在している次元が違う。再び仲間と会いたければ同じ次元に存在する方法を見つけなければならない。そうすれば脱出はできなくとも、せめて一緒に死ぬことくらいはできるかもしれないな。どうやったら帰れるの？怨霊って何者なの？どうしてこんなことを？わからない。彼らの目的もここから抜け出す方法も、ただ頑張れるかもな。君たちは一緒の次元に存在できただけ、まだ幸運だ。頭が二つあれば発想も広がる。なんとか脱出方法を見つけ出すんだ。私たちのようにならないでくれ。なるほど。あ、いる。なんだあいつ。え、なになんか動いてない、黒板。何あれ。大丈夫、成功。それよりさっきの子供、幽霊ぼんやり光ってたよね。幽霊とかなんとか信じられないんだけど、本当に現実なのこれ？でも人玉とかいたし、あんなの初めて見た。ジェイコも見たんだよね。うん、話もした。わけわからないけど、ただ校舎を出れば家に帰れるなんて簡単な状況じゃないのは確かなのかも。大丈夫だよ、明るく行こうよ。どうしよう。でも目減ったらやられるかな、それとも危険だみたいに出んのかな。入れんの？いや怖いなこれ。いなくなってるとか？もういない。なんだよもう、ここ何室なんだろう。いやこれもう棚調べたくないんだけど、顔出そうでやだな。害虫の死骸が整然と並べられてる。もういいよそういうの。で窓はやっぱりダメですね。これはもうダメなのかな。大きさから判断すると中高生の遺体のようです。よく見ると名札があります。3年生ですね。篠原義行くんでいいのかな。篠原、篠崎が歩美ちゃん。あれ聖子ちゃんの上の名前なんだっけ。いやでも何も言わないってことは多分関係ないんだよね。何これ、さっきこんなのあった。これ何これ、わかんない。何かの絵だよね。あの赤いのマイケル・ジャクソンの顔に見えるけど、あれ何なんだろう、違うのかな。ハサミを持った大人と、あ、ハサミか、あれ。
数輪の子供の絵が描かれています。わかんないな。あと何か役立ちそうなもの、1973年9月18日でいいのかな。これ舞台何年なんだろう。それ元がわかんないからね、ちょっとあれですけど。うわー、もう良くないな、こういうの。誰に対するメッセージなんだこれ。とりあえずセーブしよう、しておきましょうか、一応ね。で、収録時間だいぶね落ちちゃってるんですけど、まあ3、40分取って2つに分ける形でねやっていきたいなと思います。ちょっと先気になるんで、もう少しだけねやっていきましょう。で、こちらから出ることで通れるわけですね。普通に通るんであればここちょっと橋がないのでダメなんですけど、まあ教室を1回入ってですね、こちらがこう出てくることで、まあこの先に行けるようになると。お、紙があるな。なんだこれ。廊下を走らない。走った生徒は厳罰に処す。おそらくですけど、これ多分走るとかっていう行動できないと思うので、なんもなんない感じですかね。ここ閉まってんのかな。3の A、 鍵がかかってるいけないのか。3年生の教室ですね。お前たちは本当はお互いが嫌い、いずれ殺し合う。もうなんだよそれ。ここもいけないのか。板どこやったっけ。あ、でも板ないとダメか。帰れなくなっちゃう、戻れなくなっちゃうもんね。であればどうすればいいんだろう。特に何もないかな。うわ、何これ。完全やばいやつでしょあれ。理科室で扉は模型のようにガチリと壁に固定され開けることができません。いや、これひどいな。いやー、これちょっと2人だけだとまずいじゃないですかね、いろいろと。進むしかないか。でもちょっと女子2人でこれは怖いな。なんだ、電気ついたり消えたり。ここなんだろう。保健室、扉に鍵がかかってる。ダメか。どんどん進んじゃっていいのかな。あ、これ、あ、板だね。取ろう。ボロの板切れ。下に行くとどこに出る。東側に出れるのかな、1階の。あ、ですね、東通路。握りしめられくしゃくしゃになった髪が数枚落ちています。仲良し4人組、本日活動日、放課後校門裏で集合だよ。これ恋に都って書いて何て読むの。レント。5の A の教室にいるよ。みんな無事だよ。ゆずはも来て。ゆずは、アスカ。ほぼ全体が白骨化した女生徒の遺体が、あ、女生徒ですね、床に倒れています。天井にも骨や服のかけらがぶら下がっていることから、2階から落ちて砕けた遺体のようです。あ、名札ですね。あー、ゆずはさん犠牲になってるな。じゃあ結局合流できないで終わっちゃったって感じですかね。東側は何がある。一緒に行こうってみんなと約束したのに、どうして僕だけが置いていかれるんだ。苦しい、苦しいよ。聖子ちゃんだいぶ参ってますね。やっぱりその励まそうとかね、明るく行こうっていうふうには多分思ってるんだろうけど、ちょっとねかわいそうだな。
合流したいですけどもね、別の次元にいるってことだったのでちょっと厳しいんでしょうかね。お、人玉。ここから脱出したければ先の犠牲者たちが残したメッセージ、残されたゴーシャンのハリガンシネル大変なメッセージを決めた。一瞬まあそうですね、見逃しない感じでねやっていかないとダメってことですよね。マップとかないのでちょっとあれですね、位置情報覚えないとダメかもしれませんこれね。いや教室空いてるけどこれ怖いな。こっちなんかある？え？あ、誰か倒れてる。赤い扉ありますね。いや怖いんだけど、どうしようかな。どっから行こう。用務室はこれ開けます、開かないですね。部屋の中からつけっぱなしにされたテレビのノイズ音が聞こえる。え？なんか意味あんねそれ。内容が聞き取れるとかそういうことではないのか。床に書き置きが残されています。姉様、私はもうダメです。切断された足首の剣から血が止まりません。せめて姉様は生き延びてください。私の調べたことをここに記しておきます。隣にいるのはその妹さんの亡骸なのかな。半分白骨化した遺体が床に横たわっています。名札はつけていません。まあ名札ないのか。不従でいいのかな。たっぷり吸い込んだ制服や散乱している髪の毛の長さから、女性との亡骸のようです。なるほど。一つなんか電気消えてね。この校舎の外へと面している窓や扉、壁などは動かすことも壊すこともできませんが、廊下側の教室の窓などうちにあるそれらにはある程度は影響を与えることができる。あ、外側はダメだけど内側であれば、影響を与えればと。2つ校舎内の至る所にいる霊魂、これらには聖者と同じで良き者と悪しき者とがいる。悪いやつもいるのか。穏やかで優しい心の魂は静かに青く光を灯しています。しかし悪い性質の魂は血のように赤い炎のような光を宿しています。じゃあ赤い、あれですね、霊魂には気をつけないためってことですかね。一体ハサミで、かかとの剣を切られた痛みが、足がなくなってしまえばいいのにと思うほど痛みます。死ねばこのひどい痛みも感じなくなるのが今はせめてもの心の救いですけれど、姉様会いたい。もう一度優しく抱きしめてほしい。姉様、一人で死ぬのは寂しいです。姉様、死ぬのは怖いです。姉さ、そこから先は文字が乱れて読めません。結局会えないで終わっちゃったってことか。どうしようか。まあ空いてるとこ入っていくしかないよね多分。ここ行こうか。じゃあ5の A、 5の A ってあのメッセージに書いてあった教室ですよね。みんな無事だよってことで。いやー曲止まんないで怖い。これはいや怖い。何これ。頭蓋骨に大きな穴の開いた人骨が椅子に腰掛けています。よく見ると名札が見えます。アスカさんもダメだったのか。加藤アスカさん、あのメッセージに書かれてた人物と多分同じ人だと思います。これは、あ、紙ですね。レントでいいのかな。バカ、信じなきゃ救われないわよ。私たち友達でしょ。変わんないかな。一緒だね。え、なんかある。何ある。え、何これ。あれ、あ、いけないな。反対側からじゃないとダメか。じゃあ一回出て逆側から入れたかって。これ、え、なんで曲止まったままなの。ちょっと怖いな。
あれ？あ、取れそうだけど、あれ、ない。あれ？今度あっちに出てる。え？板も使えないですよね。あ、持ってこないため、あれ？板使った、あれ？どうだったっけ？もう記憶がね。ですね。あれ？人玉。青いからこれは大丈夫ですよね。頭の中に何者かの思念が入り込んできます。あの光はじっと見合ってなきゃ逃げちゃうよ。場所をよく覚えてその場に立って調べてごらん。ああ、なるほど、そういうことか。ありがたい。同じかな。同じですね。わかったわかった。覚えておいて、その場所あっちに行った時に調べてみる。から入ると向こうに逃げちゃう。あっちで待ち伏せすればいいってこと？え、そうだね。場所覚えておけって言ってなかった？ここだよね。ここじゃないの？あっちで待ち伏せ。でもナミちゃんがそう言ってるんであれば多分そういうことですよね。あっちで見てみろってことか。じゃあちょっともう一回戻ってやってみましょう。こちらですね。待ち伏せつってもな。どこにあったっけ？さっき光ってたのはこの辺だっけ？この辺りにあったよね。ん？この辺？ビッタシここではないので違うようにした方がいいのかな。あれどこだっけ？ここだったはず。この木だったはず。さっき光ってたのはこの辺だっけ？ここだね多分。オッケー。ああ、なるほど、そういうことか。もう一人がナミちゃんだって。ナミちゃんがあっちに行けばいいってことかな。これで静かだね。聖子ちゃんにここにちょっと立っててもらって、ナミちゃんでね、先ほど光ってた場所に立つことで多分謎が解けるんじゃないのかな。なので消えちゃった。微妙にここじゃないみたい。あれ違った？そう？嘘。ちょっともう一回やり直してですね。どこだっけ？ああ、木の斜め上か。間違ったな。わかったわかった。ちょっとじゃあね、また聖子ちゃんに頼んで、例の場所に立ってもらうと。ここでしたね。さっき光って。多分。オッケー。で、あ、これで OK ですね。ちょっとただ時間がね、微妙なんですよね。中断しようかな。これ解決した後の方がいいのかな。であれば、こちらですね。あっ、取れた！やったよ、ナオミ！お、やった。本当？よかった。あれ、なんだ、そして。おお、保健室の鍵。なるほど。協力していこうってやつ。嬉しいね。そうか、力を合わせてこうやってね、少しずつ進めていくわけですね。保健室どこだったっけ。ちょっとね、時間が危ういので今回ここまでにしますか。まあお時間の方がね、40分ほど、取りましたので、まあおそらく20、20でね、分けて動画またね作ってると思います。前後編であるとかね、そういうような形か、ちょっとパートごとに分かれてるか分かりませんが、今回ね、ここまでといたしましょう。非常にこのゲーム面白いですけど、怖いですね。まあ、なんとかね、僕としては、ナオミちゃん、聖子ちゃん、うまいことね、進めていきたいなというふうには思っておりますので、ぜひね、そのようなところでやっていきましょう。ね。次回は、そうですね、保健室であるとかね、調べていくような形でしょうか。まだいけるとこあると思うので、ちょっとその流れでね、進めていきます。皆様ご視聴ありがとうございました。今回はね、ここまでといたします。そうですね。これ、どうなんだろう。全部集めるとなんかあるんですかね、ネームプレートっていうのは。名札ってやつですね、いわゆる。うん。まあちょっとわかんないことだらけなんですけども、今回はここまでといたしましょう。またね、次回見ていただければよろしいのかなと思いますので、お付き合いのほどぜひね、よろしくお願いします。それではね、今回はこの辺で失礼します。ご視聴ありがとうございました。それでは、また次のパートでお会いしましょう。その時まで、さよならです。Bye.